中国の地下鉄で口論していた女性を警備員が強引に車両から引きずり出し、批判が殺到していた問題で、この警備員が処分されました。処分された警備員は西安の地下鉄で男性と口論していた女性につかみかかり、女性が反乱になるのも構わずホームに引きずり出しました。一方で男性側を咎めることはなかったことなどから批判が殺到していました。地元政府はやり方が手荒で乱暴だと指摘し、警備会社にこの警備員を停職処分とし調査するよう命じました。また地下鉄の運営会社に対してもサービス意識が低く非文明的だと批判し、幹部らに訓戒処分などを課しました。